アイスバックスオフィシャルファンクラブのロゴが完成しました。背番号9番の佐藤博人です。まあ、シンプルでかっこいいデザインかなと思います。すごいいいと思います。ぜひ皆さんファンクラブ入ってください。アイスバックスオフィシャルファンクラブのロゴが完成しました。背番号5番ディフェンス石川貴博です。チームカラーであるオレンジと黒と白をうまく使っていて、でスティックの先があの鹿の角になっていて、バックスらしいあのファンクラブのロゴになってるんじゃないかなというふうに思います。新しい、ファンクラブのロゴもできたんですけど、まあ、これを機に、多くの皆様にファンクラブにご入会いただき、大きなご声援をしていただければと思います。ご入会の方よろしくお願いします。アイスバックスオフィシャルファンクラブのロゴが完成しました。番号18番フラッシュマクルです。鹿の角とスティックが交わってて、まあ、アイスバックスらしさとアイスホッケーの融合で、まあ、アイスホッケーが少し厳しい状況にあるんですけど、ファンの皆さんとアイスバックスで日本のホッケー界を盛り上げるっていう感じがします。まあ、今シーズンは皆さんの力をまた借りて、順位がすごいいい順位で終われるように頑張っていきたいと思います。皆さんよろしくお願いします。アイスバックスオフィシャルファンクラブのロゴが完成しました。背番号28番ディフェンスの大津優生です。シンプルイズザベストですね。マスティックを鹿の角ですかイメージして、まあ、シンプルなところがいいんじゃないですかね。分かりやすく、まあ、これも普通のもし T シャツとかにできたら着やすいと思いますよね。こうバックスというのは、まあファンの皆様、スポンサーの皆様、まあ、そういう地域の方々に支えられてできているチームなので、まあ、ぜひ皆さんと共に試合をして、で勝利を勝ち取っていきたいと思いますので、皆さんでこのマークを背負って頑張っていきましょう。よろしくお願いします。